じいさんです。今日の一人飯、行ってみましょうかね。今日の一人飯は、鶏の唐揚げとほうれん草の煮付け、さらに冷ややっこ、豆腐、ごま入り、さらにたくあん、お漬物、ちょこっと、さらに塩昆布、これだけでおます。ではこれから塩、ご飯のこのご飯の上に塩昆布を乗っけてみたいと思います。ご飯の上に何か乗せて食べるのが大好きなじいさんです。これぐらいでいいか。ではいただきます。これはいい味ですな。このほうれん草をね、いただいてみたいと思います。鶏のささみですな、ささみ。お茶を飲みながら、じゃあ豆腐、冷ややっこをいただいてみたいと思います。冷ややっこはうまいですね。やっぱ夏といったら冷ややっこでしょ。でも夏に湯豆腐とか食べるといいかもね。もしかしたら湯豆腐、水炊きとかね、ひょっとしたらうまいかもわかりませんが、私はこれはうまいです。なぜかというと醤油がついてるから。はい、醤油人間でございます。じいさんの格言、日本人は醤油や味噌汁を食うべし。ごまもついていいですよ。ごまはやっぱ熱量が多いから体にいいんだよね。
よく知りませんけど。知らないなら言うな。はい。すいません。もう言いません。もうご飯半分と食べます。半分か。以上じゃない。一人飯を食べる時がじいさんの至福の時なのだ。そうなのだ。鳥のささみを食うのだ。出せって聞かんのですよ。今出したらもう夜になりますからね。午前中は出しとったんですよ。1時まで。この鳥のささみってうまいな。お漬物も食べてみます。たくあん、今日はね、蒸し暑かったんですよ。ものすごく、ムシムシしてます。今ね、やっと日が落ちてきたんでね、温度が少し下がりましたけどね。ということでね、じいさんが食うのを見とってもね、何も面白ないでしょうから、これで終わります。今日のじいさんの一人飯でございました。ではまたお会いしましょう。バイ。バイ。出られんよ。